皆さんこんにちは。日本将棋連盟棋士七段の村中修司です。今回はですね、将棋王座で指しました、将棋の解説編になります。戦型はですね、3手目、私の後手番だったんですけど、相手の方先手で3手目にね、7七角と上がりまして、角交換型ね、振り飛車に進んでいきました。序中盤、特にね、駒組みのあたりをね、ゆっくり解説していきたいと思いますので、ぜひぜひ最後までごゆっくりお楽しみください。はい、ではね、振り返っていきたいと思います。今回ね、私が後手番でした。ですので、ちょっと盤面をね、判定させていただきます。そして相手の方の7六歩、私3四歩ですね。ここまでは、非常によくある単なる2手なんですけど、この7七角がね、一つ注文をつけた手になりますね。この手はね、ちょっと対局編の時にも言ったんですけれども、なかなか意図はね、すごく説明しづらいんですけれどもね、ちょっと相手の方にね、牽制球というかね、相手に牽制球といったところで、もちろん、この手でも角交換はね、辞さないよっていうことですよね。振り飛車にするのであればね、もう再三言ってますけどね、6六歩と止めれば、もう、角道を止めれば、オーソドックスな、角道を止めた振り飛車ができるんですが、もう角はね、もういつでも交換してくださいっていう手ですね。この時にね、8四歩と突いたりとか、6二銀と上がったりとかですね、角を交換しないで指す手も十分に考えられます。はい。例えば一例を挙げますとね、8四歩と突いて、例えば8八飛車ならば8五歩とかね、角交換をせずに戦うというのも十分に考えられます。実際はね、角を交換してみました。で、同桂と。でね、これちょっと初歩的なお話になるんですけれども、角をね、自分から交換すると基本的にはね、将棋は手損になります。例えばですね、ここの3四歩の時に、2二角成と交換した場合ですね、相手の方が2二角成と交換すると同銀と取りまして、実はそれ前後がね、入れ替わった形になるんですね。2二角成、同銀ですとね、手順に銀が上がって、ですので、この場合ね、角が上がって交換するとね、手損したように見えるんですけれども、この場合は相手の方が一手ね、7七角と使っているので、7七角成と同角成でね、交換しても同桂でね、これは手の損得なしなのでね、これちょっと補足情報なんですけれども、一手相手が角を動かした場合はね、角交換しても手損にはなりません。で、3二銀。この手もね、本当もう、こういう将棋のはね、なんていうんですかね、いわゆる力戦形っていうんですかね、定石はきっちり整備されてるわけじゃないんでね、いろんな指し方が本当にあるところです。3二銀はね、この後に出てくるように、どちらかというと、美濃囲いにね、囲う含みを重視した手ですね。これね、2二角と打ち込まれるってちょっと気になるんですけれども、2二角には、3三角と合わすのが、形でして、2二角でね、そのまま香車取られちゃうとひどいんですけれども、2二角には3三角と打てば、同角成同銀でね、美濃囲いには組めなくなるんですけどね、これ手得のパターンですね。2二角、3三角、同角成同銀と進めば、一手ね、儲けることができる。その場合、矢倉とかに組む感じになりますかね。はい。で、相手の方は、6八飛車でした。はい。で、これですぐね、8八飛車という手もあるんですけれども、一応こうね、4五に角打つ手があるんですね。飛車を、例えばこの飛車をここに回ったとすると、4五に角打つ手が一応ね、それでね、6五桂っていうね、大乱戦も実はあったりするんですけれども、角を打ってね、両成にする手を防いだような意味が強い手ですね。はい。で、銀を上がりまして、玉の移動ですね。はい。で、玉を上がって、玉寄って。で、ここもね、3三銀から3二玉もあるところですね。はい、実戦は玉を引きました。で、8八飛車とね、だからそういった理由ですね。王様がここの3八まで移動したので、2七の地点にね、王様で受けてますよね。で、それで仮に角を打っても、こちらの歩取りだけでしたらね、6八銀でなんともないですね。王様が5九ですと、一応ここに角を打つと、2七と、6七のね、両成狙いがあったということですね。王様を移動してから飛車を回ったと。ね、これちょっと一手損するんですけどね、そういうことですね。はい。で、6四歩ですね。一つのポイントとしましてはね、8四歩と8五歩とね、この本来というか飛車先の歩をね、まだついてない状況なんですよね。もちろんここで8四歩と突く手もあるんですが、この歩を保留して、本局の私の構想としてはね、この飛車先の歩2手を、こちら側のね、玉の方の囲いの充実に回そうという考え方でした。もちろんそれがね、とてもものすごくね、いいとかではなくてね、作戦の一つですよね。繰り返しなんですけどね、ここで8四歩とついても、もちろん一局の将棋になるわけなんですけれどもね、本局は飛車先の歩をつかないで、8四歩、8五歩ね、単純に2手分あるんでね、その2手をこちら側に使いますよっていう感じでね、今回指してみました。で、相手の方は6八銀で6三銀。これね、5四歩、5三銀とね、ここはすみません、解説前後になるんですけど、5四歩から5三銀も考えられるところでした。はい。
で6三銀で6四6六ですね。これもまあ5六歩から5七銀も考えられましたね。まあこの辺はね、銀をね進出する場所というのはね、まあ主に5筋か、まあ6筋かということでね、お互いこういろんなね対抗系のパターンがあるところですね。はい。で5二金と5二金右とね上がりまして、相手の方6七銀で5四銀とね、まあパッと見ただけでもね、飛車先の方を突かないで、玉形の方をねこう充実させてるっていう雰囲気がねお伝えできるかなと思います。で相手の方は、2八玉と、ここでね1四歩と突きました。まあここ一つのね分岐点でしたね。1六歩と突いて受けるっておく手ももちろんあったと思います。あるいは1八香からね穴熊を目指すような手も、まあ、考えられたかなとは思いますね。はい、本局はね3八銀と上がったので、1五歩とね、まあ、こちら位をね張る形になりました。まあこの2手もねこう対局編の時に言ったんですけれども、こう2手使える、まあ、この後さんに4筋の2手使えるっていうのも、まあ、こちら側の8四歩8五歩の2手を、まあ、こちらの玉形の方の2手に回してるという考え方ですね。逆に言うとこう8四歩8五歩とついているのに、あまりこちら側に駒を組むようにね手を使ってしまうと欲張りすぎというねことになりかねないのでね、注意が必要です。5八金ね、左と、まあ、相手の方は普通のねオーソドックスなこう美濃囲いに組んだんですけどね。はい。で4四歩ときまして、まあ、ここは2二玉と入ってくるような手もありますね。4四歩とついて、5六銀にさらに4五歩とね、これかなりねどうですか、なんか欲張ってますよね、見た感じだけでもね。まあこう陣形的にはこう美濃囲いっていう同じような金銀の配置、まあ銀の位置も同じなんですけれども、こうまあ8の2手もね相手の方は受けなかったって思うんですけど、ここの位も取るとなると随分こう押し込んでる感じがね出てきますね。で繰り返しなんですけど、メリットとしてはまあ位を張ることでね、私の方がこう進展性がね、まあ、例えば4三金とか高美濃に組めますよね。相手の方はこう4七金って高美濃に組めないと、シンプルに進展性が増してくると。でデメリットを言うと、やはりこちら側にこんなにね手をかけて、特に後手番ですからね、今回こう手をかけてしまうと本局に見られるようにこちら側でね、ポイントを稼がれてしまうと。まあこちらでポイントを稼いでね、まあなんていうんですか、こう1筋から5筋ですね、こう左半分でポイントを稼いで、さらにこちらでポイントを稼ごうっていうのは将棋では無理なので、まあこちら側にね、ポイントをかけた分、まあ、逆に相手の方にこうねついて、経営でこちら充実させる分こちら側でまあある程度譲るという考え方ですね。もちろん理想はね全部こううまくいきたいんですけどね、そうやってしまうと空中分解ねしがちなので、まあ、どちら側を重視してね、今回はこう左側を重視して指すと。で右側ある程度まあ、まあ譲るとね、まあそんなにもうボロボロに突破されなければいいやというね、ちょっと大雑把な考え方ではあるんですけど、そういうところですね。はい。でまあここでね8五歩とここから難しいですよね。まあこう位を張って、まあ、金をね4三に上がる手、まあ本局はね、まあ2四歩と、まあ、銀冠含みの手ですよね。まあここはいろいろありますね。はい。で相手の方は7五歩と、これもね、先ほど言ったようにね、相手の方はこちらを押し込まれてますけれども、玉形を押し込まれてますけど、こちら側でね、まあ例えばまあ具体的に言うと桂馬がねさばきやすいですね。私の桂馬ここで寝てましてね、これさばけないですから、はいということです。で2二玉に8六飛車とね、はい、浮いてきました。まあ、ここからですよね。大まかな構想は先ほど言ったように、なんていうんですか、こちら側でポイントを稼いで、大まかな構想で言ってたんですけれども、大まかな構想でそう言ってたんですけど、ここからがね、指し手が、とても難しくなってくるところでございます。で、まあ実際に2三銀、この手はね、ちょっとまあ、相手の方ね、強い方なんで、おそらくね、攻めてこられるかなとは思ったんですけれども、ちょっとその辺も踏まえてね、どういう感じになるかちょっとやってみた手でね、まあ一番強気な手ですね。強気ですけれども、まあ逆に言うと危険な手でもある。まあこの場合、まあ無難なら例えば4三金と上がっておけばね、離れ駒なく、駒組みを充実できるので無難な手。あれ4四角と打つと、まあ一番手堅いですかね、ある意味ね。4四角とここに打っとくとね、もうこう6五の仕掛けをとりあえず封じれるのでね、まあ一番手堅いのは4四角ですけれども、まあこれまた将棋の難しいところでね、手堅い手を指してしまうと、まあ相手もほっとすると。例えばまあ角をここに打つとね、まあ、絶対攻めてこられなくなるんですが、相手の方からしてみると角を打ってくれたので、角の打ち込みが怖くなくなるんですね。例えばまあ具体的に言いますと、4四角と打つと、7六飛車と寄るような手がね、出てくるかもしれないですね。この状態で、例えば相手のね、今実際は私の手番なんですけれども、相手の手番でこのね、相手の方の手番でこう飛車を、例えば7六飛車というのはこう石田流の形、いい形なんですが、この状態でね、飛車を寄ると、8八角とか、8七角とかね、この角を手持ちですと、このね、飛車が動くと、まあ、この辺りに角を打ち込む隙があるんですよね。
はい。なので飛車が寄れにくい、寄れないような状況にしてると。で、こう4四角と打つと、端も睨んで、こちら側のね、攻撃陣も牽制してとってもいいんですが、今言ったように角を打ってしまうと7六飛車と寄りやすくなるということですよね。もちろんその7六飛車と寄られてね、形勢が大きく悪くね、形勢悪くなるというわけではないんですけれども、手堅い手っていうのは、ある意味それだけ相手もね、少し主張が通るようなところもあるんでね、この辺は将棋で一番難しいところですよね。逆にこの2三銀っていうのは、角も温存してますし、金もね、離れも作ってます。次3二銀と上がってね、銀冠にしちゃおうっていうめちゃめちゃ欲張った手ですよね。だからこういう手はだから振り飛車が逆にね、相手の方からすると、こういう手を通しちゃうのはね、将棋で一番ちょっと、なんていうんですかね、形勢がね、悪い手を指してない悪くなってね、形勢が悪くなっちゃうよっていうのは結構こういう手を通しちゃうと起こることですね。はい。例えばこれでね、9八香とか、9六歩とかね、悠然としてますとね、3二金と上がって銀冠にするでものすごくポイントのね、こう上部に、位を張っておりますよね。4五歩、1五歩と上部に位を張ってる時っていうのは、上部に手堅い銀冠っていうのはものすごく相性がいい形なので、銀冠をね、許すのはちょっとやっぱり辛いと。で、仕掛けてきたんですね。この辺も本当、相手方三段の方ですけどね、当然ながらも選挙を逃さず、私が多分振り飛車側を持っていても、6五歩とつくんではないかなというところですね。はい。で、いよいよここから中盤戦になります。同歩と取りますと、ぶつかった歩をね、取る同歩っていうのが一番自然な応手なんですが、同歩と取りますと、同銀と取ってきて、同銀、同桂とね、豪快にさばいてくる感じになるんですかね。もちろんそれも有力かなとは思います、その変化もね。例えば6五同歩、同銀、同銀、6五同歩、同銀、同銀、同桂。で、6四歩と打つとね、桂馬の高飛び歩の餌食に見えるんですが、5三桂成と飛び込んできましてね。で、同金に、例えば7一角と。飛車金両取りですね。で、5二飛車ですと、6一銀。ちょっと手順が長くなってしまうんですけどね。そういう時に、やはりなんですかね、玉の脇がね、空いているのはかなりやっぱりちょっと危ない格好ですね。ですので角を打ちました。なんかね、正門の出し遅れに見えるんですけれども、先ほど言った理由がありますね。要はここで、ちょっと前後するんですけど、角を打ってしまうと、相手方にのんびりされちゃうので、銀を上がってね、もう仕掛けを催促して仕掛けさせた時に角を打つと。ね、これはなんかバタバタしてやってるんではなくてね、そういった事情があります。で、角打って桂取りですね。で、飛車を寄って受けました。これは角打つ組む場所がないんでね、当然の受け方ですね。はい。で、6五歩と戻しました。で、相手の方7四歩と。この辺はね、振り飛車側もいい感じのですね。で、この角打ち手でしたね。飛車走ると、歩打ってね。それで一応7一角って手もあるんですかね、今見ると。7四同飛車、7三歩、7一角って手も一応ありましたかね。で、飛車を寄ると銀を取る。ね、同歩ですと角を取る。ちょっといいですかこれね、7四同飛車取って7三歩でね、飛車取りを終えるんですが、その瞬間に持ってる角を7一角と飛車取りに打ちます。で、飛車が逃げると、この飛車でこの横の銀をピューって取って、同歩ですとね、この角でピピッとここから角が取れるというシステムですね。ただ7四同飛車、7三歩、7一角に、飛車の方を取ってしまって、8二角成に、7七角成と桂馬が取れるんで、いい勝負ですかね、それもね。はい。で、実戦は6四角。これいい手でしたね。この角打ちでね、飛車香取りでね、やっぱ飛車が息苦しいですよね。こちら側に手をかけたのでね。はい。で、香を助けながら飛車を取りを受けるにはね、9二飛車しかないんですがね、ここがポイントのところでしたがね、実戦は6五銀と出たんですが、8四歩と突く手がね、あったかなと思いましたね。実戦させた時はね、8四歩と突きまして、同歩ですとそこで7四飛車とね、走る手がね、結構好調なさばきになるんですよね。で、この金が浮いているっていうのは一つね、再三も申し上げてるんですけど、この金が上がったことで、この金浮いてますよね。それが相手の方の付け目でして、例えばこれ7四飛車に6三金って上がると、飛車角両取りになるんですよね。本来それでね、飛車角両取りはもう飛車が離れても角取られちゃうからダメですよっていう状況なんですが、この場合は4一の金が浮いてますので、7四同飛車、6三金に7一飛車成と突破する手がね、金取りになるんですよね。ですので、角を取っても金を取ればね、むしろ振り飛車必勝形ですよね。なので7四飛車に7三歩と打つわけですよね。で、この状態ですと7四飛車7三歩で飛車が引くしかないんですが、8四歩とついて同歩なら7四飛車とやると、今度は7三歩に飛車が寄れるという仕組みですね。8四歩はかなり有力だったと思います。8四歩に、6三金と、上がる感じですかね、勝負でね。で、8三歩成、6四金、9二ととね、飛車を取られるんですが、7五金とね、強く出て飛車をいじめると。
ただね、陣形バラバラですしね、やっぱり飛車を取れてるのは非常に大きいので、かなり有力じゃないですかね。具体的に言うと7五金に9六飛車、7一角成に桂香を取るような感じですかね。ちょっと手数が手順がね、長くなって申し訳ないんですけどね。8四歩と突くのがね、一つのポイントの手だったかもしれないですね。実際はこう6五銀と出てね、これは同銀ですと、同桂で、9九角のような時に、この6四の角がね、打ててるので5三に桂馬が突破できるよっていう手でした。ただこの時金が上がる手がね、結構手堅い手でしたね。これね、金を応援軍に送って、実際ね、ごめんなさい。すいません、失礼しました。はい、金が上がって、この時にですね、はい、5四金と取ったんですが、同歩と取って、これ角取りがね、結構受けづらかったですね。ここ金で取る手もあったんですけれども、歩で取って、角がもう行く場所が8六しかないですよね。で、こちらがと引いてますけど、目標物がないですから、角を引いたんですけど、銀を打ちまして、これでね、ちょっと、角が取れましたんでね、対局中行ったんですけれども、大駒をね、取られること自体はいいんですけれども、残った大駒ですね、この場合角を取られているので、この飛車がね、例えば慣れたりしてればすごくいいんですが、本局見られるように、これね、飛車慣れないですね。飛車慣れないですね。角が効いてるんで。で、こうなるとね、角は取られてるし、もう一枚の飛車もこういじめられると。で、こうなパターンはね、駒損が響くパターンですね。はい。繰り返しになるんですが、大駒を1枚取られても、残った大駒が例えば敵陣になったりしてね、活躍していれば駒損っていうのはあまり大したことがないんですが、こう大駒を取られた上にもう1枚の大駒もこう抑え込まれてるってなると形勢苦戦という状況ですね。6四5歩はね、この場合の一番最善のね、手だったと思います。飛車を取られたくないからといって逃げていてもね、この場合逃げる場所、9六、8六、5六ってあるんですけど、どこに逃げてもこう7一角ないとね、桂馬を取られてどんどん駒を損してしまうので、これはもう捨て身の勝負手ですね。これで、7四金とかね、丁寧にやろうとしすぎると5六飛車と回られまして、7七角成5四飛車とさばいてくる手があるんで、これは飛車を取ります。で、金を取ると。で、ここもそうですね。こういうとこも、すぐ桂馬を取る手もあるんですが、本句ね、6九飛車と、こういう攻防の手ですね。攻防の手っていうのはすごく一手の価値がね、高い手ですね。攻めと、守りと。逆にね、ちょっと対局中も言ったんですけれども、6二歩のような手もね、悪くはないんですが、受け一方の手ね、具体的に言うと6二歩ですと6五桂とね、逃げながら、桂馬を逃げながらまた攻められるような手があるので、受けだけの手というよりはこう攻めながら受け。で、6五桂なら同飛車ないと取れるよっていうことでね、一石二鳥三鳥ぐらいのね、すごくいい手ですね。で、またこう金打ってね、これもやっぱりこう、銀が上がってる、弱点をついた手ではあるんですけどね。はい。で、角を成りまして、銀打ちにね、桂馬をね、2一桂と打つ手もあるんですが、金を上がって受けに行きました。こういう時にね、大体目安としては、相手の攻め駒と自分のね、受け駒、どちらの枚数が多いかなっていうのを見とくのが大事ですね。この場合、具体的に言いますと、相手の方は金と銀と銀の3枚ですね。歩はちょっとこう使えない状態ですね。歩は効かないので、金銀3枚の攻めに対して、私の方が金銀、さらに馬と、ここに飛車がいますね。単純計算で飛車、馬、金銀。いますから、4枚いますからね。それに対して金銀3枚なので、対局中も言ったんですけどね、もう1枚投入して、飛車、馬、金、銀、桂でね、受けてもいいんですけれども、もう3対4でね、そもそも駒が足りているので、ちょっとこうね、省略して受けたと。はい。で、相手の方はね、食いついてきたんですが、取ってさらにもう1枚投入ですね。やはり1、2、3、4ですね。1、2、3、4。桂馬も入れるでもいっぱいあるんですけど、で、1、2、3なんでね、枚数受けてる、この枚数が多いので、こういう時は慌てず受ければ受け切れるパターンですね。はい。相手の方ね、撤退したんですが、5五馬ですね。これが桂馬を使わなくて受けたメリットですね。2一に桂馬を使わずに、次3六桂と打つね、美濃囲い攻略ですよね。これぜひ覚えてほしいですね。小瓶に馬を馬を引きつけて、3六桂を狙う形ですね。はい。で、相手の方はね、4六と。ついてね、これ手筋なんですけれどもね、同馬と取って、ここでね、相手の方投了となりました。一見するとこうね、美濃囲いができているので、なんで投了、ね、王様全然詰んでないじゃないかとね、思われる方もいると思うんですけれども、攻防ともにね、少し厳しい状況ということで投了となりました。具体的に言いますとね、攻めの方は、先ほど言ったように、金、銀、銀といるんですが、守り駒が多くちょっと攻めきれないというのが一つですね。で、守りの方ですね。守りの方で
ですと次こう3六に桂馬を打たれると、一気にね、3六桂で3九玉ですと2八角、3六桂1八玉ですと4九飛車成でね一気に寄せられちゃうんで、3六の桂馬を受けないといけないんですよね。で例えばこの金で4七金打ちとか打てば、すぐに負けるような状況ではないんですが、金を打ってしまうと、例えば6四馬とね、この金で、このタレ歩をね、こう馬でこう払いながらね、さらに自陣に利かすと、先ほどね、金、銀、銀でも攻めにならなかったところ、ここに金使っちゃうと銀2枚になっちゃうので、もうこちら側に寄り付きがないと。で、こちら側に攻めがなくなってしまうと、兵力差、現状ね、駒の損得、私の方が多く持っていて、角桂と、飛車角桂と金銀の交換ですか。で、大きく駒得しているので、さらにこの香車も取れたりするんでね、長期戦になると、勝ち目がないということで、投了もやむを得ないということで投了になりました。ちょっとね、局面的にはね、王様は詰んでいないので分かりづらいかと思うんですけれども、今言った理由でね、攻防ともにちょっとこの先に投了がないということで投了となりました。はい、いかがだったでしょうか。交換型のね、振り飛車だったのでね、序盤からね、駒組みの幅が広くて、どういう風に駒組みするかね、極端なこと言うともうどういう駒組みかをしてもね、一局になりやすいんですけれども、そういった中でね、例えば本局においては、玉側の方の、陣形を利点をね、玉側の方を充実させるとか、指し方のね、方向性を見つけるね、ヒントになればなと思っております。はい、この動画良かったなという方は、グッドボタンを、チャンネル登録の方もぜひぜひよろしくお願いいたします。それではまた、さようなら。